今年3月に札幌市が制定した客引き行為などを防止する条例では、居酒屋やカラオケ店などすべての業種で客引き行為が禁止されました。禁止区域は JR 札幌駅の北側からすすきのの南側までの市内中心部で、全面施行となった今月1日からは、指導員の指導や勧告、命令の措置に従わない場合、5万円以下の過料のほか、氏名や住所が公表されます。